前回までのあらすじ。ススル TV 月1ツアーシリーズ、今回の舞台沖縄県で始まった沖縄おもてなしツアー。ルールは至ってシンプル。先日ハーフマラソンを完走したススルをススル TV チームのチャルゾーノビーが1泊2日の沖縄旅でおもてなしする。それだけである。前回までに沖縄グルメを堪能した一行は海近くの宿に到着したが疲れ果て、その後温泉で回復したところで本日の夕飯のおもてなしへと向かったのであった。はい、ステーキ、イエーイ。ちょっとね、一っ風呂浴びました。一っ風呂浴びてきてからのステーキ、イエーイ。あのままみんな海に沈んだと思ったでしょあっちはバッドエンドルートでした、ね、そう、皆さんが B を選んでくれたのでステーキルートに行けました。ありがとうございます。ということで、どうですかここは。まあ、沖縄の老舗チェーン、ステーキみたいな、ローカルチェーン的な、ステーキハウス88さん、いいですね。いいですよ、末広がりな感じで。ということで、ステーキ食いましょう。種類がめちゃくちゃあるんですよね。そうなんだよ、ステーキだけで、はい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 、どんだけよ。全部ステーキだもん。マジか。うわうわうわ、まあ、こういうのもありまして、メニューとにかく多いな。お時間いただいてよろしいですか。ちょっとすいません、考えたい。ススルさん考えたりするんで、ススルさん考えたい。そうなんですよ、ススルさんまず決めてください。ススルさん、おもてなし、そういえばみたいなそういえばおもてなしみたいな。2人がドリンクバーを取りに行ってる間にノビーの謎謎タイム。本は本でも2冊並べるとくすぐったい本ってなんだ。答えはこの動画の最後。はい、ということで、各々好きなステーキをね、サラダバーやスープバーをね、ね、前回の最高だわ。バーついてるのいいよ。サラダバーついて結構最高あってるね。マジでブロッコリーあるし、ブロッコリー、それだけはほんまにブロッコリー最高だ。ブロッコリーはごめんなさい、ほんまに。ドレッシングいっぱいあるし、ドレッシングもいらない。ドレッシング嫌いやね、俺。だいたい酸っぱいやん。ごまどれは、ごまどれもなんか、ごまどれうまいか野菜にごまどれって豚しゃぶ、豚しゃぶも困んねんだから俺。あ、そうなんだ。何かけてるの。塩、はい、はい、ということで、こちらは僕が頼んだお塩学ぶの元バンドリブ、あ、じゃなくてリブロースステーキで、あ、間違えた、リブニューヨークステーキでーすで、チャルさんが御堂筋くん、京都市民の御堂筋くん。何を言うとんねん、キモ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 肝泉くんということで、ミスジステーキだって。おお、どこかわかんない部位はね、焼肉にあるよね。あ、そう、焼肉でもあるやつで、特上もうおもてなしをされよ。お目が高い、お目が、さすがもてなされてる、もてなされてるはい、いただきましょう。おのおのおのね、いっちゃってください。やばいぜこれは。いっちゃってください、竹原さん。うわ、めっちゃうまそう。え、やばるか、マジですごいね、屋上だね、すごい。うわうわうわ、屋上だ。これは多い、多いだ、すごいよこれ。めっちゃうまそう、めっちゃうまそう。このさ、うわこれよ、やばいだろう、やばいだろう、あれやばいだろう、すすちゃんがやばいぜこれ。いっちゃってください、いただきます。最初はじゃあ、まあ、ニンニク、オンリー肉食いということで、オンリー肉食い、うん、肉だけの旨味が。おお、うん、あふれ出てきたね。何言ったこれ。水天、水カレーオーダルですよこれ。誰のカレーみたいに言うの。肉の脂もじゅわっと出るし、水天も出てしまう。水天も出る、水天も出る、水天が出るって。水天時清子も走るしねただ2歩下がるから。そう、濃厚ソースいく、めっちゃう、うん、めっちゃいいね。なんかちょっと酸味あるよ。お、ビネガー入ってる。これ、うん、あ、ビネガー、スパ。日本人はこっちの方がいいかも、確かに。ニンニク醤油。ニンニク醤油とかいいね。いただいてみます。ミスジ。うわ、肉やん。肉って感じ、本当に。ステーキだよね。ステーキだよね。はい、どうぞ。リブいきます。うわ、油、オペラ歌えるわ、これで。油で喉が潤ってってことね。うん、今歯が1本ない状態で、そう、インプラント入れるんで、こっちこっちでしか噛まれるから。でも柔らかさがそれをカバーしてくれてる。すごいですよ。スズルさん意識高いからね。米とトースト選べるんだけど、いや、ライスもトーストも大丈夫です。かっこいい、打ち方もやってないんでみたいな。どうですか、食べますか。一個食べたい。一番この良さそうなとこをあげます。くれくれ、お、もてなしてんな。インゲンあげます、インゲン。インゲンくれんの、あざす。子供のやり方やんそれ。いただきます。お、うん、油すごいね。油すごいよ。うまいうまい。インゲンもいって、ちゃんとインゲンうまいじゃん。あ、ほんと、うん、
強いピーだ。あ、食べたい。うわ、うまいよ。全然違うねんけど、特上やっぱ。特上か、特上か。店ごともてなしていける。うん、店が勢力を上げて。もしか、牛が。牛がね、牛が勢力を上げて。あかねのミルタンクぐらいやばいよ、これ。転がるがすげえ。メロメロだ。うまー、これ。溶ける。やっぱ選ぶチョイスが違う。ね、さすが。よ、肉の大将。しょうもな。しょうもな。よ、肉ビーフ。肉牛肉だ。犬牛みたいな。犬人犬人まさかチャルさんから犬虫が出るとは、ね、まさか完全にされた肉牛肉だいぶ得されてきたな。もうここまで来たら下鶴式に覚えてくからね。芋鶴みたいに。さすが分かりますね、本当によ。焼けごとバカにしてるやん。バカにしてるやん。どうぞどうぞ。あ、もてなししてる。で、まあ、肉っていう感じは本当に、うん、うん、肉はほんとにうまい。全部うわ、はい、ごちそうさまでした。ごちそうさまでした。お満腹ではあるんですが、お満腹言うな。こんな感じ、お漫才みたいな感じで言ってるけど、ちょっとね、甘いもんで締めたいみたいなとこないですか。おかみでね。ということで、沖縄といえばの、沖縄といえばのおぶるシール、おぶるおシールに向かいたいですね。行きましょうか、行きましょうか、おぶるおシールに。うわ、めっちゃ甘い。さっきのレシートと、ブルーウェーブオレオ、隠れミッキーだよ。シャルのシークワサシャーベット、そして僕はちょっと塩チンスコーンにしました。おーや、沖縄らしいのが勢ぞろいです ね。ブルーウェーブもね、やっぱこう水口をやっぱり水口なの近鉄か。いや、俺ブルーウェーブ誰や。ブルーウェーブに関してはね、やっぱチャルが詳しい気がするから。あ、そっか、オリックスブルーウェーブの一人言うて。イチロー以外で。イチロー以外、田口。あー、田口、大島一郎。俺たちよりじゃん。ピッチャー星野。スローカーブね。スローカーブ。オレオにつけちゃったんよ。ああ、そんなもんあんの。めっちゃうまそうじゃん、ブルーウェーブ。わお。うん、ま、爽やかーん。オレオなのに爽やか。うん、最高じゃん。これ何？これ塩チンスコーンです。塩チン。塩チンっていうな。塩チン。夢のような塩チンスコーン。ドリチン略して。クワさんは？クワさん。クワさん。うん。もう果肉ちょっと入ってんだ。爽やか。見える。めっちゃ沖縄じゃん。ね。まあでもなんか海外感がすごいな。海外感ある、海外リゾートって感じじゃないかな、うんね、いいなぁ。アメリカに憧れてるからさ、キャプテンアメリカやもんな。そうやで、キャプテンアメリカ、アメリカが好きなわけじゃないからね、別に。そうなの。アメリカンスピリット持ってるだけで。アメリカンスピリットって何？自由とか。ああ、なるほどな。サムライスピリットって何？腹切りでしょ。腹切りとか、まあ見たまんまのイカネも適当なふざけた男と思ってたんやろって。それはソウルだからな。あ、そうか、サムライのスピリットじゃないからな。違うんだよな。自ら命を絶つことで自らを生かす道を選んだっていうのを宮地が書いてました、歌詞で。以上、割り、俺死んだ。ああ、それは嫌い。今からどこ行くんだお前。空。空。僕怒られるんだよ、ファンから。やばいやばいやばい。確かに、いや俺は好きだからね。俺は前科持ってますから。ロミーは本当にちょっと嫌いだろ。いやいや、俺だってあの ID 全部ノビー32やねんけど、3時の3時。あ、そうだよ、3時だもんね。そうだね、そうだ、3時だもん。パスワードちょっと笑っちゃったもん。なんかそう、 PC 開かなくて、でなんかその日ちょっと伸び休みで、うん、申し訳ないけどパスワード教えてもらっていいって言ったら、すごい恥ずかしいパスワードだった。そうそう、ワンピースに関連する。そう、絶対当てられると思う。逆に好きやん、ワンピースってなった。そうやじゃん。スルのパスワードもちょっと知っちゃったんだよな、なんかの時に。ほとんど一緒だからね、全部。あれ俺も知ってるやつ。あの、知ってる、知ってる。あれすごい嫌だわ。恥ずかしいよな。恥ずかしい。すっごいいじりたいけどバレるからさ、いろんなことが。一緒にバレるな。まあでもパチスロ関連でしょあれ。まあそうだね。あ、そっちやったんや。かなりのロングセラー。中学生だからだ。すごいね、中学生の時にあのパスワードやばいな。ということで、はい、1日目もどうでしたか。あ、モテる。あ、どうでしたか、スーさん。気持ちよく過ごしていただけましたでしょうか。あ、もう大変すごく気持ちよく。塩チン、塩チンとか言うといて。選んだもの、ドリチンとか。まあまあまあ、楽しかったです、今日も。ね、楽しかった楽しかった。うん、よかったよかった。まあ、しかも割と予定通りに、なんかツアーには珍しく、ね、時間に余裕を持って。うん、天気だけだね。と、良くなかったのは。余裕あった。天気が良ければ最高だったな。まあ、まあ、海だよ。海がね。あれはもう、あっこやばかったよ。死んでた、死んでた。疲れてのプラス、なんか天気も、パッとしねえな。全員が疲れて元気なくなるタイプやったら終わってたからな。疲れると元気になる人だから、ね。そうそうそう。明日だから喋れへん。元気になってるから。たっぷり寝てる。なるな、なるな。ゲームをしすぎましてね。昨日寝てないんで私。怒られました、嫁に。あら、マギ？うん。やみ上がりやるのにやめてって言われて。かわいい嫁やな。どうやもん。好きやで。やめろ、そのキャラ。アシュルソーキャラやめろ。アシュルソーチョキー。沖縄の夜は更けていくということで。はい。
17番一つシングルで。わあ、やばいよね。沖縄だれ。おー、いやー、メンソレ、メンソレ、ハイサーイ、ハイサーイ。熱い熱い熱い、熱いんです。結構熱い。湿気がね。